政府の参考人としてですね、衆議院の情報監視審査会に出られた山田健太さんに、来ていただいております。私たち、共謀罪の実行委員会、秘密保護法廃止実行委員会では、常々、ね、衆議院の情報監視審査会に対して注目をしてきております。27年度の年次報告書と28年度の年次報告書は実行委員会の中で、学習会を開いたんですが、29年度はの報告書については、院内集会で学習会を行い、いよいよ今回は政府の参考人として出られた方に来ていただくという非常に重要な局面を迎えております。今日はこの後これから進行させていただきます。私、出版同連からこの実行委員会に参加しております前田と申します。それではですね、共謀罪の実行委員会に参加しているフェニック事務局長の岩崎さん、よろしくお願いします。連休明けの大変お忙しい中、昼集会に続いて、こちらの院内集会にもご参加の方も多いと思いますが、大変お疲れ様です。ご紹介をいただきました日本マスコミ文化情報労組会議というマスコミ関係の労働組合に所属するところで事務局長やっています。私自身が民放労連の岩崎と申します。この、4月の末から5月にかけてのこの連休中がちょうど天皇、代替わりと言っちゃいけないんですよ、高橋さん。天皇交代ということでですね、4月1日 の新元号発表から中、私の元フルスのテレビ局も含めて大騒ぎだった感じなんですけども、なんかこう、それほどもね、もう見る気もしなかったんですけども、見てると、皇室の行事ってやっぱりやたら秘密が多いなということですね。よくわからない、うちになんか進んでるという。天智と承継の儀とか言いますけどもね、平家物語によるとあれ、その草薙の剣は壇ノ浦に沈んでるはずなんで、今あるやつはなんかレプリカじゃないかと思ってそういうものをなんか御所を大事にこう引き継ぐっていうのも何なのかという、これでその新しい時代を迎えるっていう日本がなんかますます世界から取り残されているような気がいたします。で、私たちはマスコミのロールとしてはこの間去年 のセクハラの問題でも今取り組みをやっておりますけど、やはり首相官邸でもですね、記者に対する質問制限ということで、これの撤回を求める、今展示特報局のインターネット署名お願いをしておりますのでよろしくお願いいたします。若干内輪の話になりますけれども、質問制限をされたその特定の記者というのは東京新聞の望月磯子記者ですけれども、実は望月磯子記者の所属している、労働組合は東京新聞の中に2つ労働組合があって、新聞労連に加盟してない方の労働組合なんですが、新聞労連、あと私たちミックもですね、これは別に望月記者一人の問題でもないしですね、組合に加盟してるかしてないかの問題ではなくて、やはりこの国民の知る権利、取材報道の自由に関わる重大な問題だということでですね、質問制限を追認するような閣議決定に対して、これを撤回を求めるですね、署名を、お願いをしておりますので、今日ちょっとフライヤーとか、URL とか持ってくればよかったんですけども、ちょっとネットで検索していただいて申し訳ないですが、ご協力いただければと思います。今日は情報監視活動ということで、山田さんにご報告をいただきますけれども、もともと私たちはもう秘密保護廃止ということで、その秘密保護法を通すためのですね、おためごかしのように作られた監視委員会じゃないかというふうに思ってましたけれども、その内情をですね伺って、どこまで実際に機能しているのか、そして限界どこなのかということを見極めた上でですね、実質的な運動を進めていければと思いますので、今日もお話ししていきます。どうぞお時間の限り最後まで、お付き合いいただけたらと思います。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。それではですね、今日立憲民主党の衆議院議員増田功さんがお見えになっています。実は増田さんは先月も来てくださっているんですね。で、私たちの集会にこのように毎回のように顔を出してくださる議員の方
というのは本当に私たちの、主張をしっかりと聞いてくださって、それを国会に反映してくださる、そういうような意思の強い方だと思いますので、政党どの政党であろうと私たちと共に戦ってくださる方にはぜひ応援していきたいと思います。どうぞ増田さんご挨拶をお願いします。改めまして皆さんこんにちは。ご紹介いただきました立憲民主党衆議院議員の松田勲でございます。前回もまた参加をさせていただいて、ご挨拶させていただきました。本当に情報隠蔽、情報を隠すようなことが実はないことが本当は一番いい社会だと思っているところであります。しかしながら、いろんなことをどう隠していこう、隠し隠蔽していこう、隠蔽をすることが当たり前のようにだんだん社会になっていくことは、実は、国会でこういろいろ議論していく中で、子どもたちには本当にですね、それを堂々と大人が言える問題なのかというのを最近よく感じることに思っています。いろんな問題で、これは次の世代に向けても非常に重要なことでありますし、立憲民主党としても野党の皆さんと協力をしながら隠蔽のないような形で、法案も提出をしていくということをやってますが、なかなか政府の方はその審議にも入ってくれませんので、法案が廃止になったりとか、そういう状況になっています。しかしながら私はいつも言うんですけど、諦めずにやり続けることが必ず結びつくといつもネバーギブアップって言いながらやってます。本当にね、どんどん諦めさせようっていう雰囲気がね、この問題以外でもたくさん出てるんですね。まともな話を全然した沖縄の問題もそうです。住民投票が反対って言ってるのに、聞きますって言って進めてるんだから、もう何が本当かわからない。これは絶対諦めずに進めることが重要だということで、これを次の世代の子どもたちにも諦めずにしっかりやっていく大人の姿勢をぜひ見せていきたいというふうに思っておりますので、ぜひ皆さんまたお力をいただきますよう一緒に、共に戦っていきたいと思っておりますので、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございます。どうもありがとうございました。それでは早速、これからですね、衆議院情報監視審査会平成30年度年次報告書連結ということで、山田健太さんにお話を伺いたいと思います。おおむね1時間ぐらいお話をいただいた後、皆さんとのやり取りも含めて、質疑応答も含めてですね、時間を進めていきたいと思いますので、よろしくお願いします。じゃあ、はい、皆さんお願いします。はい、山田です。昨日に続いてという方もいらっしゃいますが、昨日とは全く違う話をいたしますので、ご安心ください。1時間よろしくお願いいたします。お手元、3枚綴りの A4 のレジュメを配らせていただいておりますので、これをもとに今日はお話をいたします。大丈夫ですよ、皆さん。で、もう一つ、白黒でコピーしてるのかな、横綴りの、これが今回の30年、どっていうか年次の報告書がありまして、フルのものはこれです。これがフルのもので、このぐらいの差なんですね。大体一緒です。これ今回、4回目なのかな。大体一緒、このぐらいの差が毎回やります。中はカラー刷りの、最近はね、どの白書も全部カラー刷りになってきますけども、これもカラー刷りの一般なものであります。詰めれば3分の1ぐらいあったかな。大きな字でスカスカで書いてありますが、このですけども、詰めれば3分の1ぐらいのページになるかもしれません。大体そんなもんだということで、イメージを持ってください。じゃあ早速なんですけども、まずですね、この勉強会で言いましょうか、この秘密保護法をですね、今、考える意味合いっていうのが、先ほど有馬さんからも主催者からもですね、いろいろ話がありましたけども、とっても重要だってことをですね、まずここで確認をしておきたいと思います。これがゼロっていうのが書いてあるところですけども、一つは、皆さんもすでにご承知の通り、公文書の改ざん隠蔽、どんどんついてます。廃棄ももちろんあります。で、さらにですね、より重要なのが、改ざん隠蔽廃棄もとっても問題なんですけども、この問題を追及、してるわけですね。皆さん方も含めてメディアもやってるわけですけども、ですればするほどですね、相手方がどんどん巧妙化してる。これがとっても問題ですね。どう巧妙化してるかというと、一番手っ取り早いというか、情報隠しは、記録残さない、ね、
言われるんだったらもう残さないよっていうですね、そういう今状況になってきてまして、なんとかしなきゃいけないっていう、まあ、そこに来てます。ですので、まあ、これはあの今日の後半というか最後の方のディスカッションのところでもまた議論したいと思いますけれども、公文書の改ざん隠蔽会議とですね、その巧妙化する見せない化、僕ら見える化を目指してるんですが、見せない化がですね、進んでいる状況をどう止めるかということに、まあ、今日の勉強会も活用していければなということを思っています。それから2つ目にはですね、皆さんこれ出た時にニュースになってみました？なってないでしょ。要するにメディアがどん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 昔になってるんですよ。前はもうちょっとニュースになったんですよ。 1回目2回目はで、3回目ぐらいからほぼニュースにならずに、今回はもうほとんど無視みたいな感じですね。まあ無視といってもですね、ごくごく頑張って見ていただければちゃんと一応ベタ記事ぐらいになってます、報告があったとかですね、まあ、なってるんですけども、まあ、ほぼニュースにならないっていうですね、この問題で多分分かんないけども、今日も取材入ってないのかな、入ってます？ないかな、ね、ってことは今日のこれもニュースにあったということですね、まあ、そういう状況が続いているとですね、ですからここで書きましたように、その監視委員会、その監視を本来監視すべきジャーナリズムがこの問題についてどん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 監視を失っていると、まあ、だからこそ私たちは頑張ってこう踏みとどまらなきゃいけないという状況に来ているというのが、まあ、2つ目の大きなポイントであります。それから3つ目には、あの中にはいいことも言ってるんですよ、まあ、あの後でも出てきますけど話しますけども、これ衆議院の方ですね。で実際これ参議院もやってます。参議院の方は本当にだらしなくてですね、もうちょっと頑張れよって言いたいんですけども、メンバー見るとなかなかいいメンバーもいるのにかかわらずほとんど、活動はなくって困ってるんですが、まあ、あのその参議院もこの衆議院の方も、まあ、あの議長を通して、総理の議長ですね、議長を通して、内閣の方にこうすべきだみたいなことをですね言っていて、その中身はいいことも言ってるんですけども、それがじゃあどのくらい改善されてるのかっていうのがよく分かんないんですよ。これが、ね、非常に問題でして、でその改善具合をですねきちんとやっぱ僕らは見ていかなきゃいけない。そのもちろんあの最終ゴールは秘密保護そのものをなくすことかもしれませんし、あるいは秘密保護を実質無力化するような情報公開法の改善やね、あるいはその公文書管理法をですね、あるいはその公一通報者制度をですね充実させていくって大事です。大事だけども、まずは目の前の秘密保護法を少しでもまあマシにする、あるいは悪用されないようにきちんと歯止めを作っておくと大事だけですね。でそれからすると今の穴あきだらけの秘密保護法を改善するための意見が出てるわけですよ。でも出てるものがですね、じゃあ内閣それを受け取ってどうしてるのってことは僕らほとんど知らない。で僕らが知らないんじゃなくて、その監視あのいわゆるそのチェック活動が行われてないっていう状況があるものですから、まあ、その改善をですねどうするの、それ何とかしないと、ここに書いたように不完全な制度がどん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 固定化していくという状況にあるわけですね。これを何とかしなきゃいけないというのもですね、でしかもですね、しかもこの下に小さい字が書きましたけども、この2019年今年っていうのはとっても重要な年です。なぜかっていうと、ここに書いてあるように2019年に12月で、まあ、施行5年になるわけですけど、施行5じゃないや、制定5年になるわけですけども、あの見直しをすると決めてるんですよ。何を見直すかっていうと、秘密保護そのものは見直しません、まあ、本当は見直してほしいんだけども、まあ、あの見直す可能性はゼロじゃありませんが、ここに書いてあるようにその運用基準っていうですね、秘密保護法をどういうふうに実際に現場で運用するかっていう基準が決まっています。ちょっと長いこの特定秘密の指定及びその解除並びに適正評価の実施に関し統一的な運用課程の基準提出する、この基準の見直しを今年の12月にしますよって決めてるんですね。でこれは一応する気でいるんですよ現時点では。じゃあこの見直しを変えてもらえれば実質上ですね相当程度秘密保護法の運用は良くなるはずなんですよ。良くなるはずなんです。であるならば僕らは具体的な行動としてはこの12月の見直しに向けて具体的に最低限これしろよと、できればこれしろよと、本当はこれしてほしいんだよってですね、まあ松竹梅かどうか分かりませんけども、そういうですねきちんとした具体的な要求を出していくってことをしていく必要がある、そういう非常に重要な年なんだということを、まあ、僕らは知っておいた方がいいかなというふうに思ってます。まあ、ついでに言うならば、あの今年2019年は、情報公開法の成立から20年、公文書管理法の成立から10年というですね、まあ、そういう意味での節目の年もありますけども、この20、15というですね、本当にまあ
あのプリシエラありますけども、綺麗な節目としてやることをですね、なんとかこの、公文書といいましょうか、秘密をですね、きちんとなくしていく、透明化していくですね、そういう年にしていきたいなというふうに思っているわけであります。でさらにですね、一つだけ追加的に話をしておきますと、これも小さい字で3つ目の本数のところに書きましたけども、この衆議院情報監視審査会っていうのは、8人だったかな、メンバー8人でやるってことが、まあ、これは決まっていて、ずっと8人でやってるんです。で、なかなか最初はですね、自民も含めて、公明、他各党ですね、やる気がある人がいてですね、まあ、いいスタートだったんですね。やっぱりこのメンバーが良かったために実はこの衆議院のこの情報監視審査会は機能してるんです。案外機能してるんです。でそれに比べて参議院の方はメンバーが、まあ、結局、まあ、見た目は、ね、多少マシかなと思う人もいてもですね、やる気がないもんだから始まらないんですよね。これやっぱ人によるんですね。でそれからすると衆議院せっかくいいメンバーでスタートして、与野党関係なくですね、やっぱりきちんとした国会立法機関の矜持として内閣の、なんていうかな、いい加減な制度はですね良くないよと、ちゃんと運用していこうねというなったにもかかわらず、この、まあ、ちょうど4年ですね、この審査会ができたのは、2015年の3月ですから、丸4年が経って今5月ですので来たんですけども、この4年間でですねメンバー全員変わったんです。全員変わりました。で全員変わったおかげでですね、なんかどうなのっていう人も入ったりしてですね、例えばで言うとこの会ってもう入ってますね、これそうですね、共謀罪の実行委員会って入ってますけども、今回の新しい、去年の10月に新任された自民党の委員の方はこの共謀罪の政治の法務大臣をやります。なかなか粋な人事をするなと思って自民党さすがって思ってますけども、まあ、そういう状況なんですね。でそういうふうになってですね、どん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 こうなんていうかメンバー変わってしまって、このメンバーで監視ってちょっと違うんじゃないの、まあ、違うとまで言いませんけども、期待できないよなっていうですねレベルになってしまっているのが現状かなと思うんですね。でこれをですねどういうふうにきちんと僕らがその監視する人を監視するしていくのかっていうこともまたとっても大事でありまして、例えばそれは先ほど言ったようにジャーナリズムの無関心な狭いんですよ。だからこそ僕らあんま知らないわけですよね。本当だったらなんでこんな人を委員にするのっていうふうに10月段階で言わなきゃいけないわけですよ。でもやっぱりそれ知らないから結局今よくね知って、それってなんかブラックジョークあるいはブラックユーマーって話になっちゃうんですね。いやそれはやっぱりきちんとこうやっていうかな、黙認しないで言っていくっていうことは大事かなというふうに思っています。大臣から電話かかっちゃった。まあそんなことがあります。で、まあ、それは同じことは別にね、自民党が開くですね、公明党の、まあ、委員もとっても大物委員に今なったんですけども、ちょっと大物すぎてもうちょっとなんとか、協力会社がなればいいなと思ったりもしているという状況であります。さあじゃあここからが本題でありますけども、レジュメの1のところに行きます。でこの国家審査会、先ほどから言っているように衆議院と参議院、両院で別々に存在するんですけども、まあ、これは共通して言える話です。共通して、まあ、これは監視活動って大事なんですよね。特定秘密に関する監視活動っていうのは、非常に重要なこのチェック機能でありますの でこのチェック機能っていうのは、これまた今日の最後のディスカッションでも議論あると思いますけども、いろんな方法があるんですよ、チェックするには。で、まあ、普通は秘密を、まあ、量産している政府の中に内部チェック的な機関を置くっていうのが一般的な方法であって、まあ、日本でも一応置いてますよね。一応あるんです。あるんだけども、なんか、行政マンの OB がやったりしてて、しかもその人が出戻りでまた元に戻っちゃうってことがあるもんですから、そんなのはなしでしょっていうですね、まあ、そういうことがあったりして、日本の場合にはその他の国がやってるような内部におけるチェック機能があんまり働いてないよね、あるいは働きそうもないよねっていう制度上の欠陥があるがために、わざわざ国会に、まあ他の国ではあまり置いてないんです、この置いてないような機関を置いて、ちゃんとチェックしましょうと決めてるわけですね。
ただそのチェックがどういうふうに行われているかについてはきちんと僕らが見ないといけないし、そもそもこの監視活動というのはそういう面で言うとですね、非常に意味がある。要するにわざわざ作ったんですからね、日本の場合にはそんな内部政府内部の監査が監視が十分ならないわざわざ作ったんですから、そのわざわざ作ったものが、なりのですね、きちんとした働きをしてもらう必要があるということが一つ目です。で、当然ながらそれはこの同じことをやってちゃ意味ないわけですから、この内部の監査と監視活動とは違うユニークな方法っていうのを取ってもらえて困るんですね。で、それじゃあどういうふうなユニークな方法を取るかを、僕らはそれは監視のチェックの2つ目の方法です。それから3つ目には、じゃあ一体そもそも特定秘密の実態をどのように効果的に把握しているかってことが大事なんです。なぜならばこの 国会の審査会っていうのは特定秘密を見れるっていう特権を持ってるんですよ。僕らは絶対見れないです。どんなことがあって見れないです。なんか盗んでもいくらかに見れないんですけども、彼らは見れるんですよね。じゃあその特権をちゃんと使ったらいけないんです。で、一応衆議院は、年間何回か使ってるんですけども、参議院って、去年も今年もゼロなんですよ。もう全然使ってないその特権を。特定秘密を実際に見せてもらうっていうか、見せてくれって言って、見せてくれって言って見せないっていう拒否権もあるんですよ、政府の方は。それはそれでまた問題なんですけども、見せないっていうか言わないかは別として、まずは見せろっていう特権を行使するかどうかが大事なんだけども、それさえも参議院は一回もまだ行使してない。一回行使してない、最初行使してたんですけども、去年今年は行使してないという状況があって、そういうような、その何ていうかな、効果的な把握っていうのをしてるかどうかっていうのも、するっていうのは大事な話だって、してるかどうかを監視するのも僕らの大きな役割であるということが言えます。これカッコさんの、3つ目の話です。それから4つ目には、今度はこの、現職っていうのは政府の方ですけども、政府のこの秘密保護の運用っていうのがこの監視活動を妨害してるっていうことがないかどうかっていうことも僕ら見なきゃいけないし、逆に言えばその妨害されないようなですね、活動をちゃんとしてるかどうか、要するに政府が意地悪すとかですね、政府に忖度っていうのがこの監視活動の中で起きてるか起きてないかっていうのを僕ら見る大きなポイントであり、同時にそれは起きないようにちゃんとこの国会が独立してですね、監視活動を行っている必要性があるんですね。で、こういう重要性があるんだということであります。それから最後にこの5つ目が一番難しいんですけども、この国会のこの審査会ってじゃあ厳しくチェックすればいいのかっていうと、そうでもない部分がですね、なかなか難しくって、要するにあんまり政府と喧嘩しすぎちゃうと、要するにさっき言ったように特権を使おうと思っても全部調査ありますよね。どうせそれってある種、政権打倒のために使ってんだろうみたいに思われてしまうとダメなわけで、きちんと実際はこの、政府との信頼関係も築いてちゃんと特権を行使する政府も信頼をしてて、ちゃんと秘密保護を実際見せて、こんな大事なんですよ、あるいはこういうのちゃんと運用してますよということを説明しきるってですね、そういう関係はなきゃいけないんですよ。でもそれは当たり前ですけども、ここに書いたように単にそっちだけ、仲良くしてれば僕たちとの関係が壊れてしまいますから、当然だから、我々の有権者の代表としての国会としてね、ちゃんと国民有権者と国会議員、国会との関係も信頼関係なきゃいけないですね。両方の信頼関係、本来はちょっと対立する可能性がゼロじゃない、両方の信頼関係をきちんと同時に両立するっていうのもこの国会の監視審査会の大きな役割であって任務であると僕は思っていて、これができているかどうかっていうのも大きなポイントだというふうに思います。で、それからすると、あえて言うと、僕はすごく緩く採点すれば衆議院の審査会っていうのはこれまでなんとかこの両方の信頼関係をつなぎ止めようと思って努力をしてきたというふうに思うんですけども、さっき言ったような、メンバーの言いかけ会があって非常にそれが歪まれているんではないかと、あるいは一番最初に、話があったようにこの監視委員会を、審査会の活動をチェックするのは年に1回の参考人の招致といいましょうか、報告書が出たと大体今までです。大体毎年5月の連休明けするぐらいにやるんですけども、今年はまだやってないし、誰が行くのか知りませんが、その審査会の、を審査するチェックする、参考人がですね、どっちかっていうとこう最初から言うことを分かっている人を呼んじゃってんじゃないのって部分があるんですね。すごく分かりやすく言うと、
僕はこの間の去年、ちょうど去年の今ぐらい、5月26日だったかな、行った時に、冒頭、私は特定秘密保護法そのものに対して反対ですということを最初に、宣言した上で参考人招致をしたんですけども、そういう立場からすると、そもそも秘密保護は必要だし、秘密保護の運用には問題ないっていう立場の方が、一般には来ることが多くって、それがその審査会っていうか、その、国会監視の監視になっているのかどうか、あるいはそれがここでいう過去後の、国民からの信頼感獲得のために役立っているのかどうかってなるとですね、そこは少し怪しいんじゃないかな、もう少しそこはきちんと、むしろ、厳しめに審査会の活動をチェックするような監視の、システムといいましょうか、工夫をしていく必要が、審査会自身もあるんだろうということを私は思っているということがあります。でここまでが、ある種一般論としての国会の審査会についての話でありまして、で、ここまでは、なんとなくお分かりいただけるかなと思うんですが、次からはですね、なかなか話すのつらいなと思うのは少し細かいテクニカルな話なんですね。ですので、逆にさらっていこうかなというふうに思っています。過去には2番目の部分というのは、ちょっとさらっといきたいと思います。で、この4年間ですね、この審査会で、実は今年だけありません。この30年だけじゃなくって、29、28、27年を通してずっと読んでいくと、いくつかの問題点が見えてきているということがあります。でそれどんなものかっていうと、ちょっとテクニカルでありますけど、ここに 1,2,3,4,5 括弧1から括弧5まで書いておきました。一つにはこの僕ら秘密保護法っての仕組みっていうのはよく言われる言葉として、何が秘密かは国が秘密だっていうね、よく言われましたけども、全然見えないブラックボックスなんですよね。ということは、せめて政府のなんていうか、そういう秘密の指定とか解除とかっていう、その一連の秘密の取り扱う活動っていうかね、それがきちんとなされているかどうかっていうことを、一定程度合理的に推測できなきゃいけないと思うんですね。そうじゃないと、全く秘密そのものがブラックボックスなんじゃなくって、秘密を指定したり解除したりすることも含めて全部ブラックボックスだと何も僕らは見えないですので、せめてちゃんとやってるってことが推定できるってことが必要だと思うんですけども、そのためにはこの行政機関の長を行う指定とかですね、この秘密保護の前は重要なポジションというのが、この保全責任者っていう、これ自体も、なかなか難しいポジションですけども、下ですね、ここに書いてある課長級ですからね、だいぶ下なんですけども、この実際の実務を取り扱う保全責任者っていうのが、きちんとこの秘密特定秘密をの、いわゆる情報を整理して、それと後で話すような、情報と文書の適合性を見て、ファイル管理簿を作って、でそれをちゃんとこうアップトゥーデートしてるっていうことがやったらいけないんですけども、でそういうようなことがちゃんと行われてるかどうかってことがなかなか僕ら見えない。この見えなさ具合っていうのが改善されない、これが一番歯がゆいですね。これが分かんないと結果的にですね、何が良くて何が悪いのかっていうことさえも言いづらいというですね、問題があって、この政府の活動そのものの妥当性、適切性をどう推論できるような形での、制度運用とか制度作りをしてくれているかどうか、あるいはさせるかっていうのが大きなポイントであります。でそのための一つが、さっきと言ったようにこの運用基準ですね、運用基準などみたいなですね、ある種のガイドラインといいましょうか、活動のためのですね、指針というものをどう明確化していって、あ、これに基づいてちゃんとやってるのね、じゃあそれ問題だよねとかですね、それったら1000歩ぐらい譲って安心とは言いませんけども許してやろうかなとかですね、そういうことが起きてくるという話であります。それから2つ目には、今度はそのいわゆる管理の仕方がありますけれども、効果的な監視のための条件整備って書いてあるんですけども、管理の仕方がですね、なんかやっぱり難しいんです。この書いてあるように、この管理簿って書いてありますが、この特定秘密を管理するのってこの4つやってですね、指定管理簿、特定秘密文書等管理簿、指定理由点検記録簿、そして行政文書ファイル管理簿、僕らが一番気にしてるのはこの一番最後の行政文書ファイル管理簿なんですけども、この関連性とか、あるいはこれがどういうふうにきちんとファイル化されてるかっていうのがなかなか見えないんですね。でこれをどうするのかっていうのが、これは大きなポイントです。で実を言うと、これに関しては最初から問題視されてたもんですから、この特に衆議院の方の情報監視審査会は
我々頑張ってどうこの管理部の整理が良くないんじゃないのと、もう少しパッと見て分かるようにした方がいいんじゃないのとかですね、言って、後で話すように少しメスを入れてます。でその結果何が分かったかというと、例えばこの行政ファイル管理部で、特定秘密何か見せろって言ったら中はゼロでしたみたいなね、文書ゼロでしたって、要するに何もないのからず特定秘密ありそうな雰囲気でですね醸し出して特定秘密指定をしているみたいなことがあったんですね。それ変ですよね、どう考えてもね。それがなぜ変かっていうと、まあ、そもそも何もないにもかかわらず指定するっていうこの行為自体も変ですけども、それっていうのはいろいろ隠せるわけですよね。あるって言ってないこともあるし、ないって言ってあることもできるかもしれないし、そういうのはごまかしが効くような管理の仕方って良くないでしょうね。やっぱりきちんとそこにはどんな情報が入ってるかってことが分かるような形で管理していく、まさにその推論がつくような形で管理していくってことが大事なんですから、まあ、それはあの今この審査会が割合この頑張ってこの4年間やってたこともありますし、まだまだ不十分であります。それからあのさっきからずっと言ってるように、これあのなかなか分かりづらい話なんですけども、基本的には特定秘密って情報を特定秘密っていうふうに指定する仕組みなんですね。文書そのもの一個一個じゃないんです。まあある種そうですね、皆さんがちょっとこれあの特定秘密とでは違って一般的な言葉にしますけども、捜査情報とかでも情報とか使いますよね。で、あの今回秘密保護法の場合には、4分野、防衛外交スパイ、テロ、この4分野を特定秘密にするって言ってますけども、それってやっぱその外交情報なんですよ。別に外交文書じゃないです。秘密指定するそのものっていうのは。で、そうするとこの情報と文書の間には個別に見ていった場合に当然ズレが出てきてしまっていて、一体じゃあそこで丸々情報っていうものは具体的にどんな文書なのかっていうのが見えなかったりするんですね。でそういうことをきちんとこう整合性とか整合性じゃないですね、一体その対応をどう取らせるかっていうのも大事な話でありまして、まあそれもですねあの今この4年間あの監視活動で取り組んでいるところですけども、まだなかなか、全部が全部解明はされてきてないという、まあ、途中経過の話であります。それからどんどんいきますけども、その下は、保存として機関の関係って書いてありますけども、行政文書当然保存期間の終了っていうのがあるんですけども、この公文書管理を、まあ、大食いで言えばこの公文書管理、まあ、本当に特定秘密保護の場合公文書管理法に、入るのか入らないか微妙だったりして、国会答弁に入ってみたり入らないって言ってみたりですね、まあ、どうも入ってないみたいですけども、まあ、あのそこら辺も、まあ、そもそもその大きな問題もあるんですが、まああのまあ、それはちょっとさっき言ってより個別に考えた場合も、その行政文書って当然の保存期間があります。特定秘密もあります。でその保存期間が終了してもした場合に特定秘密の指定とか解除がどうなのかっていうのが必ずしも一致してないです。でそれもどうするのっていうことも割合あの最初から言われている問題で解決してません。解決してないまま今日に至ってまして、まああの実際はまだ特定秘密の、まあ、いわゆる文書が廃棄されるっていう例が年間4件とかすごい少ないもんですから、まあそれについては個別に、まあ、議論すればいいでしょう。今のところは個別で対応してる、それで問題は起きてないんですけども、まあもう少しね年月だったりですね、全体の、まあ、不幸にもですよ、まあ、本当そこで危ない、だんだん減っていくのが一番いいんですけども、まあ、不幸にも秘密指定の情報が増えていった場合はですね、まあ、あの個別じゃなくてやっぱりその制度として一体この保存期間の満期間の満了と、解除して期間の満了のですね一致性っていうのを、ね、取らなきゃいけなくなってくるということはあろうかなというふうに思います。なんていう細かい話がですね次々続いていってだんだんもうどうでもいいやと思ってきてるでしょうか早めに進みますけども、まあ3つ目一応書いてありますね、重なっていきますね、行政機関特定秘密の管理に関する点検を、まあ、点検できているかと書きましたけれども、あの実際行政機関はこの書いてあるように年1回の指定指定理由の点検、年2回以上の定期点検とかですね、いろいろ決まってるんですよ。じゃあそれちゃんとやってるかどうかってどうして調べるの、普通調べちゃいけないですよね。でもちゃんと調べてないんですよなんか変ですよ、まあ点検をいちいち全部点検しなきゃいけないかどうかっていうと、まあこれあんま大変なんですよって、一箇所やればいいじゃないですかね。行政機関いっぱいあるわけですから、しかもさっき言ったような4分野の特定秘密情報ですけども、その特定秘密情報は全省庁にまたがってますの で、その全省庁のいろんな局部局
全部これやっておいてですので、その全部点検したんで一緒できないわけですよね。だからどうするのかって割合大きな問題があるんですが、まあ、いずれにせよ点検してるはずなんだけども、ちゃんとしてるかどうかわからないでですね、なかなか悩ましい問題が存在するということであります。それからその4つ目、これはなかなか辛いです。そもそも特定秘密保護法ってできるときに、まあ、付け焼き針っていうか作った法律ですので、最初は解除条項はなかったって割合有名な話ですよね。もう特定秘密を指定するっていう条項があったにもかかわらず、解除するっていう条文を作り忘れていたのか、故意に作ってなかったのか、ちょっとそこは微妙なんですけども、ことがなかったんですね。で、それじゃあまりにもひどいだろう、ずさんだろうっていうので、最後の最後に急ぎ付け加えたっていう、まあそういう経緯があります。同じように、最初お話しあったように、一番最初は、まあそういうチェック機構もなかったのが、最後の最後に、まあ付け加えて、こういう審査機関ができたっていうのもあります。で、まあそういうですね、付け加えてできたもんだから、まあそれが大化けすることもあるかもしれませんけども、実際はあまり考えずに作られているわけですので、いいはずがないよね、基本的には。っていうこともあっての、解除もですね、あんまりよくちゃんと決まってないんですよ、現状として。で、ちゃんと決まってないんだから、もっとちゃんとしようねっていうことは言われてるんだけども、まあこれは秘密保護法そのものの改定も必要かもしれないし、まあそうじゃなければ、せめて繰り返し言ってるように、この運用基準で、もう厳格な解除のですね、方法を決めていく。いうことをしないと、例えば解除したものをそのまま廃棄するとできるんですよ。たださ、僕らはね、一体何が秘密だったのかも分かんないまま終わってしまう。しかもこれ永久に分からなくなるってことですかね、廃棄されてしまうと。まあ、それはまずいんじゃないかと。せめて廃棄する場合には、解除、廃棄の前には解除して、解除するのを僕らは見ればいいですよね。行ってみた上で、あ、こんなものが秘密保護の対象だったのかって。なんとまあいい加減だということが分かればそれでいいわけですよね。まあそういう形にならないといけないんだけども、まあ、そういうことがなかなかまだ決まってない。決まってないからこそ運用もまだ十分できないという状況があって、これらは大きな課題が続いているということが言えます。これがその解除の問題であります。で、最後にこの次ページめくっていただいて、各項目がありますけれども、まあ、そもそも秘密の、特定秘密の実態把握ができているのかというのが、この、まあ、監視活動の大きなポイントになりまして、まあ、そのためにいろいろと今さん、週さんでやってきていたということであります。で、この各項目の話を受けてですね、次3番目の話をしていきたいと思います。で、この3番目の話をする際にはですね、この括弧2から話をしていこうと思うんですけども、そもそもこの監視活動って、まあ、僕はさっき、まあ、ひいき目に言えれば多少でも意味があったかなっていうふうに少し好意的に見てるという話をしましたけども、どうしてそれは、まあ、どうしてっていうか、どの部分が、まあ、あえて言えば好意的に見えるのかっていうか、多少頑張ってるというふうに評価できるのかという部分がこの括弧2の部分であります。で、やっぱりその一つはですね、その初めて、なんていうか、分かんないことが分かってきた。どういうことかっていうと、例えばこれ書いて、すり合わせって書いてますけども、一つ目には、全体でどのくらいあるのかって、まあ、ボリュームの問題ですよね。あるいは、廃棄ルールってちゃんとあるの、さっき言ったその、解除と廃棄って感じですもん。廃除ルールってあるのってことも、ぼやっとしたものが、やっぱりその審査会が、一個一個そういう問題について、まあ、ある種の、制定時にみんなが、不安に思ったこと、あるいは国会審議で審議不十分のまま何か棚上げになってしまったものということを、確認するために見えてきたものがあります。で、まあ、それはある種その4年間の積み上げの結果でありまして、まあなかったら例えば内閣の中に出来上がっているチェック機関ではこんなことは全然してませんからね。全然してませんから、国会で外からチェックをしたおかげで多少見えてきたことだということは言えると思います。一つ目です。それから二つ目に、そうまで言ってもこの国会の審査会が政府が持っている特定秘密を全部チェックするのはもうできないんですよね。これ擁護をすぐできない。できないんで、この審査会は最初は審査会メンバーがなかなか一円問だったなと思うんですけども、この串刺し方式っていうのを、まあ、開発したっていうか採用したんですね。あの串刺し方式って別に誰か言ってるじゃないですか、勝手僕が言ってるわけですから、全然通用しないかもしれませんけれども、何かっていうと、その前後を見られたらば、
こう本当のなんていうか中学の特定秘密からその周辺にある、まあある種の秘密庁というもの、まあ、あの政府はその秘密と割合ランクがあって極秘レベル、極秘レベルって特定秘密じゃないかと思うんだけども、それは違うってですね、極秘でも特定秘密じゃないものだとか言ってますからよく分かんないですけども、そのまあ中学の特定秘密、その周辺の政府が割合重要だと思っている秘密、それからそれ以外にまああの形式的に秘密って思っているもの、まあ、リヒットをするようなもので、それから、まあ、それにも至らないようななんていうか本当の形式的な秘密、機密文書あるんですね、あの形式機密性にってよく言う、よく呼んでますけども、あの僕に来る政府から来る文書も機密性にって押してあるんですよ。で中身は何かっていうと、なんとか審査会に来てくださいとかですね、参考人招致に来てください、なんでそれが機密性になるのかよくわからないんですけどもまあそんなもんなんです。だからそれからすると、まあ、大きく4段階ぐらい秘密ってあるんですね。でさらにその前にはまあ、そういう秘密でもないようになって指定にもされてないような、まあ、内部文書もあるかもしれません。そうすると5段階ぐらいかもしれません。でその5段階に関して、全部一気通貫する形でこれに関連する5段階の文書全部見せてくださいっていうことをやるんですね。でそうすると何に見えてくるかというと、あ、ここからここまでがこうどうでもいい秘密で、ここからここまでちょっと大事な秘密で、その先は相当大事で、最後は特定秘密だったんです。じゃあ特定秘密はこんなものかなってことが見えてくるわけです。でそういう形でこの一気通貫って隠し出すことによってその特定秘密の、カテゴリーを明確化するっていうかね、いうことをこの審査会はし始めて案外成功してます。まあ、これなかなかいい方法だなと僕らは思ってますけども、まあ、そういうことをですね、まあ、新しいかどうか知りませんけども手法で、じゃあ全部できないならばこの方法で、まあ、少しでも、まあ、有権者の国民に分かりやすい形で特定秘密の全体像というか、ね、全体像というむしろ仕組みをあぶり出そうというですね、そういうことをやってきたということは、まあ、なかなか良かったかなというふうに思っています。それからさらには具体的な見直しというのも進んでいます。これはあの最後の4番目でも言いますけども、まあ、あの一番この 2,3 年というかこの衆議院の審査会が力を入れているのはやっぱり1年未満文書なんですね。まあ、これはあの一般にも割合、ね、大きな議論になってますよね。あの今僕も両方がクリアリングハウス の理事メンバーですけども、クリアリングハウスでもあの僕もフェイスブック流してますが、毎日廃棄するなら毎日請求しようって今運動やってますが、何かっていうとあの首相が誰にあったかって面会記録を1日保存なんですよ。毎日捨ててるんです。会ったら終わったらすぐ捨てるんですね。そしたらもう捨てたものだったらもう影響分かりませんから、じゃあ毎日だったら毎日その瞬間に情報化請求して取っちゃおう。で、まあ、そういう運動しててですね、ただ運動はいいんですけども面倒だし金かかるし大変だっていうのがあって、これは皆さんの協力が必要なんですが、まあ、そういうことをしてでもしていかないと本当は長くしてくれればいいんですよ。政府の首相があった人は大事なんだから長くしてくれればいいんだけども、長くしようもね、鈴木内閣のことが分かってますからね、分かってやったら今の制度でできることしましょうっていうんで、毎日廃棄に毎日請求ってことをやるわけですけども、まあ、いずれにせよそういう形でですね、1年未満文書の中に案外重要な文書がたくさんあることが僕ら見えてきています。でそれはやっぱりこの国会の審査会も分かってるんですよ。政治家自身も分かってるんですよ。だからそれ何とかした方がいいですよねっていうんで、この2年間は相当頑張ってこの1年未満文書のルール化をしていっています。そういうところはあるかなというふうに思っています。で、まあ、そういう形でですね、4年間の積み上げっていうものがあって、見えてきたものがあります。何かっていうと括弧1に戻りますけれども、まあ、一つにはここで日本型って書きましたけれども、まあ、いわゆるそのさっき一番最初に言ったようにこの日本の国会の中に作った監視システムって世界に類がないもんですから、どういうふうに運用していけばなかなかいいか分かんなかったんですね。分かんなかったけども、まあそれはあの皆さん方の運動もありますし、国会メンバー自身の自浄作用もあるかもしれませんけれども、まあ、自分たちで、まあ、ある種日本型モデルっていうのを構築しつつあるということは言えるのかなと思います。ただこの今の日本型モデルっていうのがいいかどうかってことは今日もさに議論して厳しくチェックしていくべきなんですけども、まあそういうものが少し確かこの4年間で見え始めてきているということであります。まあ、ここに書いてあるように見切り発車で走りながら考えてありますけども、まさにそうなんですけども、走りながら考える中で少し見えてきたという部分であります。それから、まあ、それによってですね、多少なりとも、
全然まあここにあえて不安の払拭書きましたけども、不安の払拭までは全然言ってませんけども、少し切り抜くから見える部分もあるという状況になっているということがあります。でこの見える部分っていうのをですね、もう少し広げていく、本当に切り離すことが必要だと思いますし、そもそもその切り立ち込める最大原因の法律者はなくさなきゃいけないんですけども、まあそういうですね状況に来てんだということを、まあ、知っておいていただければというふうに思ってます。でその中でですね、もう一つ審査会が取り組んできてんだけども、この4年間取り組んできてんだけどもうまくいかないってこともあります。案が頑張って言ってるなって勧告はしてるなと思うんですけども、この括弧さんにある個別課題です、私も言いましたし、私の前年に参考に出たのはあの情報学研究室理事長の三木由紀子三木さんなんですけども、彼女も割合強く言ってましたけども、この重要会議の議論の扱いですね、要するに秘密保護法自体の問題もあるし、その監視がこの審査会の大きなポイントなんだけども、同時にこの審査会って秘密保護法そのものだけじゃなくって、もう少し広く政府のその秘密の扱い全体に対する勧告義務までないかな、勧告できる役割を持ってるんです。でそれもあってですね、この審査会はこの重要会議の議論の扱いについて一応勧告してですね、ちゃんともうちょっとなんかしたらどうってことで韓国まで行ってない、ごめんなさい、議論してるんですね。でどういうことかっていうと、ここに書いてあるように国家安全保障会議とか、まあ、閣議とか、まあ、皇室会議とか、さっき岩田さんも言ってましたけども、三種の神器なんか、ね、あんのかないのかよく分かんないものがですね、扱うのが税金でやってるわけですので、じゃあそもそも三種の神器って何って情報がしたいぐらいだけども、まあ、あれはできないんですよ。あれは宮内庁管轄のものですから情報開放の対象外なんですが、まあ、いずれにせよあの会議自体は会議自体その物事ではいいですけども、この会議の話ですね、この重要会議が日本の場合には議事録がないというものが多いんですね。皇室会議も議事録ないし、閣議も議事録ないし、あるのは議事要旨というだけでですね、こんなことが喋られたようですみたいなしか出てこないというですね、まあ、これなんとかした方がいいんじゃないですか。そうしないと結局後で何か問題があるときに検証できませんよね。で大事だってなったらば、別に特定密に指定すればいいじゃないかと、特定密に指定してもちゃんと残しておけばいいんじゃないですかっていうんだけども、まあ、今政府の方は大事な会議であればっていうか、大事な会議だからこそっていうのかな、よく言葉遣いちょっと忘れますけども、大事なものは、記録しないっていうなんか大原則あるみたいですので、どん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 、まあ、廃棄する前にまず記録しないっていうですね、そういう状況が起きてきているんですね。どうするのかということが議論されています。それから、さっきから言っているようにこの文書廃棄の問題については、どうするの、一体そもそも指定の無期限延長っていうの問題なんですけども、いつの間にか知られてしまってるっていうですね、そういう状況をどう止めるの、あるいはその行政文書とよく言われる歴史文書というですね、その30年の30年の保存期間が終わった後、残すっていうですね、この歴史文書のこの境界線どうするのとかですね、その辺もまだ日本の場合は十分決まってないんですね。でそれが特にそれが特定密の場合どうなのかよく決まってないんですね、まあ、その辺をどうきちんとルール化するかということについて取り組んでますけども、これは議論はしてるんだけどもまだ結論が出てません。まだ途上の問題です。そういうようなことがですね、実際この監視活動この4年から見えてきているものということが言えると思います。まあ、今日はむしろですね、この0123のですね、この全体像をきちんと皆さん方に分かっていただくのがいいかなと思って、あえてこの報告書そのもののタイトル多分そうなんですけどね、まあ、読み解くっていうよりも少しこの前の話を手厚くさせていただきました。ということで、ほぼ時間がいちゃってるから大丈夫です、じゃあもう少し話をしていただきたいと思います。いよいよこの2018年、平成30年度の報告書なんですけども、まあ、今もすでに話したこと2番3番話したことからほぼ見えてきているというふうに思いますけども、とりわけ30年度にやったことっていうのは、3つなんです。3つをこの1年間やってきたというふうに、まあ、本当はもう少しなんていうか濃淡があるかもしれない、あるいはしませんけども、少なくとも報告書に向かってやるとこの3つが柱だということが見えてきます。まあ、実際ですね、じゃあ実際どんな議論が一番
なんていうの盛り上がったかっていうのは分かんないんですよね。なぜかっていうと、この審査会の会議って年間8回から10回、もうちょっとやってるかな、12ヶ月かな、やってますけど、全部非公開ですので、実際分かんない。あくまで僕らは分かるのは、結果としての1年間の報告書、国会に報告される報告書だけですので、ここから見るしかないんですけども、それからその3つであります。で、1つ目は、運用基準の見直しであります。一番最初に言ったみたいに2019年度がこのどうかな違う19年がそうですね19年ですね、年次12月が施行審査会設置から5年で、その施行5年が運用基準見直しに決まってるってことがあったものですから、最初からこの運用基準の見直しってことを割と体力に、置いてこの議論が進んできたようにも思います。ということもあってですね、この報告書でもですね、運用基準見直しをどうするのかということを一つの柱にしておいてやってきています。で、それは、そもそもその運用基準自体が不十分で危険な内容だというふうに、ここは僕が考えてるんですよ。別にそんなこと国会自身が言ってませんけども、そういうもんであって、実際ですね、中見ていくと分かるんですけども、取材報道順に対する配慮っていうふうに、言ったりするんですね。この基準の中でも言ってます。法律の中でもありますよね。法律の中でも表現の順位、取材報道の順位に配慮するって、取材報道の順位に配慮、取材の順位に配慮するって言ってますけども、実際この運用基準でも配慮って言葉を使ったり、あるいは規定を遵守するってことを言ってるんですけども、これが何を示すのかが分かんないです。分かんない。ですがこれってやっぱり何を示すか分かんないとは悪用される可能性があるってことですから、こういったこの配慮とか遵守というものはどんなものなのか、むしろこれ悪用された場合には無理、より法律が予定しているよりも厳しい運用がされるということだってあり得るわけですからね。でそういうことをですね、ちゃんと確認をしていく必要があるだろうというふうに思いますし、あるいはこの特定秘密に指定したりとかですね、あるいは解除するっていう判断が正しいっていうその正当性の判断主体がそもそも行政機関の持っているわけですよね。これも行政秘密保護法というか秘密保護法のもう最大の矛盾点でもありますけども、そういうふうに秘密を保有する機関が常に判断するっていう、でしかもそれが運用している基準がここに書いてあるその運用基準だっていうですね、そもそもの なんていうの矛盾っていうものがある、そういうですね、すごく危ないものなんだってことがまず大前提になきゃいけないと思うんですよ。でそういう大前提に立った上で、じゃあこの免除報告書を読んで一体この審査会が運用基準をどういうふうに見直そうとしているのかというふうに、しているのかということを、僕らはチェックする必要があるのかなというふうに思っています。でそれからすると、あえて絞り込んで言うならば、これは皆さん後で今日配られた、概要を見ていただくと、これについての話がどこかな、ちゃんと対比表っていうのですね、パッと見てもかなりご覧いただけないですか。5ページですね。5ページに政府に対する意見、審査会見が出ていて、その一番最初の運用基準見直しって書いてありますよね。だからここに書いてあるように運用基準見直しがとっても重要だということはそう認識しているわけです。でその中でやろうとしているのは、相手はこの2つです。本体読んでいくとですね、この審査会重要視点のが達成して、一つは文書を保有しないことの正当性と言ってますけれども、行政文書が不存在ということがあるんですけれども、そういうことがあったときにですね、一体それって本当はどうなのということをきちんとこう見えるような形にしておく必要があるということを言っていて、この行政文書というのはですね、どういうふうに指定されていて、それが保管保有されていて、それが場合によって廃止される、一般的に廃止される場合には解除されるということなんですけども、その一連の手続きというものがどうなされているのか、でその時に、行政文書、そういうような文書とかその情報を、行政機関が持ってないっていうふうに答えることが割合あるんです、多いんですよ。情報開放請求訴訟しても一番僕らの難点というのは持ってないということなんですね。持ってるはずなのに持ってないということがあるんですね。
じゃあ何で持ってないってことが言えるのかどうかってことがやっぱり明確になると困るわけでして、まあ、そういうような、まあ、仕組みをきちんと作りましょうねということを、まあ、言っているということがあります。それから2つ目には、長年最初からの問題ですけども、もう無期限特定秘密ってどうなのっていう話ですね。まあ、一応30年決まったんですよ。今日30年決まったんだけど、それが何回も何回も何ていうか繰り返し延長できるものですから、事実上無期限になるっていう可能性が出てきてるんですけども、まあ、それに対してどんなことがあっても、例えば最大50年でオープンするとかね、何かそういうような歯止めっていうのを作らなきゃいけないんじゃないのかってことが、まあ、議論されています。実際に何年とまで言ってませんけども、まあ、そういうような議論がなされていて、これが一つ運用基準の直しとして挙げられているということであります。詳しくは、まあ、これを見ていただくがいい、あるいは、この本体はちょっと言ってももらえないんですけども、全文はホームページから全ページダウンロードできますので、実際のページを見ていただければと思います。ただですね、残念ながらですね、こんな分厚いんだけども、じゃあ、このうちの半分ぐらいは、実は参考法令とかですね、そういうようなコピペでありまして、要するに参考書なんです。で、うちの半分ぐらいもは、なんていうか、政府関係機関にヒアリングの結果なんですね、3分ぐらいだな。で、そうすると、この中で意見って言ってるのは、このぐらいかな。このぐらいなんでね、全ページで話しても読むところってなかなか2、30ページぐらいじゃないし、本文読んでもここに書いてあるものとあんまり出してかんないっていうですね、そういう寂しさがありますけども、まあ一応後で楽しみで読んでみてください。で、これが1つ目がその運用基準の見直しです。それから2つ目が、まあ、秘密してあり方、さっき言ったみたいに口出しした結果見れたのが極秘って言っておきながら特定秘密じゃないって何なのそれみたいな話ですけども、まあ、そういうような政府が秘密と思っているものの中の特定秘密がどういう切り分けしているのかっていう関係性が明らかにしなさいねというのことを、まあ、言ってきているということがあります。それから3つ目にはページがありますけども、まあ、特にこの1年未満文書を頑張ってやったって話をさっき言いましたけども、それに合わせてその文書廃棄、まあ、これは特に去年問題になりましたもんね。去年私の参考にするにも、もうとりわけ文書廃棄の話について言いましたけども、それは公文書の改ざん問題がね、大きな問題でしたから、まあ、この審査会の方も、その問題意識はあったんでしょう、もちろん、危機感もあったんでしょう、この文書廃棄の問題について、まあ、頑張って、議論をしてきているということがあり、1年未満秘密文書で言うならば、ここに書いてあるように、2017年中には、特定秘密文書は43万件広がれると思います。じゃあこれ見ればいいですか。1つ前ページですね、3ページ目ですね、3ページ目に43万件。すごい数に思いますけども、まあ、実際はですよ、実際が見て分かるように、まあ、43万件のうちの、その特定秘密文書で捨てちゃったですね、けれども、そのうちのほとんどは、見て分かるように、他の部署にあるから捨てたんですっていうやつですので、まあ救いがあるかもしれませんね。まあ、それはダブってなったらば、原本が別とかになったらばコピーの方は捨ててもいいかもしれません。まあ、そういう面での、まあ、43万件ですけども、ちょっとポイントなのがここなんですね。うち定型的日常的な業務連絡日程表が3320、首相の面談記録が他省庁の記録からとして1年未満廃棄が、ね、あるって書いて、毎年報道してましたけども、この3320件というのは定型的日常的に業務連絡に一定表だから捨ててるんだって言ってるんですね。でもさっき少し話をしたように、これが問題だってことが分かってるわけですね。僕らはね、要するに首相が誰にいつ会ったのかっていうことが消されちゃってるっていうか、ないもんだから、ああしていつまでも、嘘がをちゃんと特定できないっていうかですね、嘘が突き通せるっていうかですね、まあ、そういう状況があるわけですので、これっていうのは今決まってるのは定型的日常的な業務連絡日程表等は捨ててもいいって決まってるんですけども、どうするのかって考えなきゃいけないんですね。っていうことをですね、まあ今議論がやっと始まっているという状況であります。で、実際その行政文書ガイドラインでもですね、1年未満文書の例示として日程表はっきり書いたんですよ。もう日程表って書いたんです。もう日程表は捨てていいって、面談記録は捨てていいってはっきり書いてあるもんですから、じゃあこれやっぱり変えないと役所は捨てますよ、ですからね、
それをどうするのかというところが大きなポイントなんだということであります。で、ついでに言うとですね、さっき言おうとしたのはごめんなさい、先に言っちゃったんですけども、毎日はその首相面談記録は他省庁に広がるからつけんだって言ってますよね。じゃあ他省庁にあるのかっていうと、他省庁は、ガイドラインで捨ててもいいって書いてあるから毎日捨ててますって言ってます。なんか変だと思いません？このおかしさって気づいてくれてますよね。首相はあっちにあるから、あっちは毎日捨ててるって、さっき言ってもどこも残ってないっていうのが日本の状況なんです。これなんとかしなきゃいけないという状況が、あるんだという話です。しかもそれについては気づいてるんです。おかしさというかその矛盾についてはこの審査会自身もそういう気づいてるんだったらば、なんとかしてよねという話があります。それからさっき過去にも既に話を出てますけども、30年後の機密文書を廃棄する場合どうするのか、公文書館に移管しない場合どうするのかということが大きな問題ですし、さらにこの大きな問題の一番根底にあるのは、最後このことにありますように、誰が、なぜ、どのように廃棄するのかというのが見えない問題ですね。これは決まってないんです、はっきり言うと。日本の場合、なぜ捨てるのって言われた時にですね、主に今言われているの、これははっきり言うと明文化されていませんよ。主に言われているのはこの4つなんですね。重要性がない、都合が悪いっていう、要するに内容を鑑定するっていう、分かりやすいですよね。内容を見て捨ててるんです。で、2つ目にはちゃんとした何ていうか公文書として認識せずに捨てちゃう。例えば手書きのメモだからこれいいよねみたいな捨てちゃってる。でもこの手書きのメモが唯一その会議記録だったりするわけですよね。でもこれはだから公文書としての何ていうかアーキビストとしての専門知識のなさで捨てちゃってるという部分です。それから3つ目にはスペースがないから順番捨ててるっていう、これ割合多いんですよ、実際本当は。後でも話しますけど、これは案外多いんですね。それから4つ目にはルールがないから、取り合わせちゃってるみたいなのがあったりしてですね、このいわゆる制度の欠如ってやつです。この内容観点、意識検証の不足、物理的な問題、制度が未熟っていうですね、大体この4つが日本の場合捨ててる理由の下で、というかポイントなんですけども、じゃあ一体これってやっぱりきちんきちんと一個一個潰していかないとダメなんですね。一個潰していって、一番簡単なのはスペース不足はじゃあスペース作ろうよってこれ解消しますよね。あるいは制度がないんだったら作ればいいようですよね。公文書にしないんだったらやっぱアーキビストを要請しなきゃいけないんですよね。最後一番面倒なのはこの内容観点で、都合悪くて捨てるってやつをどう変えるかっていうのはなかなかこれ難しいですけども、でもそれはちゃんとそれは制度上の問題とか適正評価をもっと厳密にして、今ね、その適正評価も今特定秘密扱える人って30万人ぐらいいるんですよ、日本に。そもそもそれが秘密を特定秘密で言えるかどうかっていうのはなかなか微妙なんですけども、どんどん今増えちゃってますけども、いずれにせよですね、この内容観点でちゃんと判断できる人を置くとなんです、今僕が言おうとしたのは。要するに30万人も作っちゃうもんだから、中にはいかへんの人も当然いて、都合が悪いからって捨てちゃおうって出てくるわけですよ。そうじゃなくってきちんと責任持って、扱うっていうですね、責任感をちゃんと、押し付けるとは言いませんけれども、ある形にして、やっていただければですね、そう悪いことできないんですね。基本的にはこれ悪いことできると思うから悪いことするわけですから、だから悪いことできないようになるとするっていうですね、そういうことをしていく、そういうような形でですね、制度、地の生物の中でこの文書廃棄の悪用っていうか、悪用された恣意的な文書廃棄がなくなっていくはずなりでして、それを一応その取っかかりをこの平成30年の審査会はやろうとしているということが見えるんだと。もう一個だからこの審査会を通してるという話なんだけども、この審査会を一つの手がかりにして、僕らはもう一歩この秘密保護法の闇にですね、こう踏み込んでいくということが必要かなというふうに思っているということがあります。でそれからすると、この5番目の将来を見ていただく場合はですね、これはここに書いたのはどうでもいい話でして、大きいものは、これ過去に書いたように、あるいはその一番最初の話をしたように、やっぱりその情報開放、あるいはこの公文書管理法をですね、きちんと充実させていく、とっても大事です。やっぱりその秘密保護法の前提は、あくまでも情報開放があるということなんです。きちんとした公文書管理ができているということが前提なんです。でそれがなしに、今の日本の場合、それが制度としては一応ありますよ、あるんだけど、それが十分に機能してない中で秘密保護を作ってるから余計まずいんですよ。皆さん分かっている通り、公文書がどんどん捨てられているという状況があるから、
そんな闇の中で秘密特定ミスどうなのってますます心配なわけですよね。これそのきちんとベースになるような情報公開法、公務所管理法をですね、もう一回作り直す。ズバリ20年前日本は世界の中のトップランナーとは言いませんけれども、ベスト10ぐらい入ってました。まあまあいい法律だったんですよ、あの段階では。でも今は2周遅れと言われてます。世界は2周遅れです。例えばデジタルには全く対応してない、見るにも複写するにも多額の手数料がかかるなんていう、まあ、いわゆる形式的なところから始めて、適用除外の仕方についても非常に抽象的な言葉で適用除外を認めてしまっているとかですね、本当にやっぱり日本の情報公開は遅れてるんですよ。でそういう状況をまずはせめて、21世紀の今の2020年段階のですね、世界レベルに追いつかせる。もう今世界の中で情報公開法、情報自由法っていうのはスタンダードですかね、そのスタンダードまで追いつかせるっていうことをまず僕らはしなくちゃいけないということがまず一つ目あります。それからもう一つは、日本の場合に、とっても遅れてるのは、この情報公開の制度が行政情報に限定されているってことです。行政情報に、国会と司法にはこの情報公開制度ないんですね。ない。で、まあ、これは何とかしなきゃいけない。でとりわけ、まあ今あの司法に関してはあのメディア研究者の集まりの中でですね、少し議論が進んでいて、まああの上川さんが、ね、法務大臣でですね、リーダーシップを取ってやってた関係で少し動き始めた部分がありますけども、それでもですよ、それでも僕らで言うならば、まあ、今ここには、表現の自由関係で多少お詳しい人がいるでしょうから、名前してるかもしれません。博多駅のエンタープライズの事件、これ、報道の自由が初めて認められた最高裁の判決ですね。あるいは、西山記者事件、こっちは知ってますよね。裁判記録全部廃棄されています。今日本に残ってます。ないんですよ。あんだけ有名で、あんだけ日本の、裁判史上みんなが知ってる事件の裁判資料全部廃棄したんです、うん、なぜか廃棄したのかというと、スペースがないからってなかなかいい答えだなと思って言いますけども、なんか一番なんか答えやすい質答えですよね。でもそうしてですね、有名事件なんてほとんどないんですよ。まあ、それ以外には、有名な人権訴訟では朝日訴訟、ね、あとマクリーン事件っていう、まあ、いわゆる外国籍の、国会代表を、認めなかった違憲訴訟、違憲、裁判ですね。あとは僕ら近いところのレペダー訴訟っていう法廷メモの訴訟、全部ないです。全部捨ててます。なんか僕らにすると狙って捨てたんじゃないのって感じだったけども、まあ、向こうは狙って捨てたんじゃなくてスペースですって言ってますけども、まあいずれにせよですね、そういうふうに司法で時代を揺るがしたっていうか、まあ、少なくとも裁判の歴史の中で違憲裁判、日本に違憲裁判いくしかないんですよ。たかだか 10個ぐらいしかない違憲裁判、なぜ捨てるのかって感じですよね。あとは無罪事件も捨ててるんですよ。無罪事件はこれはですね、まあ、どう考えても CD だと思います。もう無罪事件は、まあ、検察にとっては恥ですよね。恥だから捨てるんですよね、きっとね。でそうして、ね、無罪事件とかその違憲訴訟とかっていうのもですね、が全く残ってないっていう変な国なんです、日本って。でそれはやっぱりきちんと残させなきゃいけない。でそのためにはやっぱり制度がなきゃいけないんです。制度が全くないもんだから、さっき今言ったみたいになんかスペースがないみたいに捨てられちゃうんですよね。でそれはそれはまずいだろうということでありまして、あのそういう面ではですね、この司法にですね、きちんと情報公開に波をかける。国会もそうですよ。国会もあの、まあ、有名なやつで言うならば、福島第一原発の事故調査報告書、あの国会やった事故調査が一番いい報告書だと言われてますけども、あれも永久非公開ですよ。なぜかというと、公開すると一定がないから、まあ、行政っていうのは規定がないと何もしないっていうね、いうところですから、国会の場合には国会が持ってますよ。国会図書館の地下深く、地下5階と言われてますけど、本当かどうか知りません。地下5階の、金庫に眠ってると言われてますが、その事故調の報告書を見るためには国会を情報公開法の適用に入れなきゃいけないんですよ。まあもう少し別の言い方すれば、立法機関、立法情報公開、立法行政情報公開法とか何か分かりませんが、そういう法律を作らなきゃいけないですね。でそういう形でこの行政機関だけじゃなくって、立法とか司法にきちんと、カバーできたような国全体の、ね、国が持っている情報は全て
僕らのもんだ、全て僕らのもんだって、私のですね情報開放を作っていくってことも僕らのとっても重要な任務であるし、やんなきゃいけない。でしかもこれは自発的に司法から、自発的に立法からっていうのはないです、ないです。この行政機関の情報開放も別に行政が作ったり好き込んで作ったんじゃなくって、1980年代まあもっと言うと1970年代後半からの住民運動の結果できたもんですからね。それは皆さん、ここにいらっしゃる皆さんにも感じしてください、大勢いらっしゃいますけども、まあ、日本で数少ない、まあ、今3つと言われてますけども、3つしかない住民運動初の立法ですから、まあ、それはやっぱり相当程度高いあの僕らの意識と高運動の高まりによって初めてできるものだと思ってますので、まあ、ぜひですね、この勉強会が、核になって、この核はミックですか、ミックが核になって情報開放をやっぱ作っていかなきゃいけないというふうに思ってますし、まあ、その議論がですね、あと残り時間の中でですね、できればいいかなというふうに思っています。ではここで取り上げます。来月の6日公募なんですけれども、6月6日に、開始は1時間遅らせて2時半からになります。講師は情報公開クリアリングハウスの三木由紀子さん、そしてテーマは GDPR です。 GDPR について、事前に私三木さんに尋ねてちょっと意見交換する予定でいるんですけれども、今 GDPR すごくこう重要な課題になってきています。個人情報保護法はですね、改正されるという目の中で、来年でしたね確か、そういう中で今日も議員の皆さんもおっしゃってました、まあ、情報の重要性をおっしゃってましたが、情報を自分たちの手に取り戻すという、そういうその、ことが動いている方で、行政機関はまさに政府は秘密を持とうとして情報を隠そうとして、その反面でマイナンバーも含めて国民の情報は集めようとして、私たちの情報は集めようとしてという中でですね、GDPR というのはこの EU を中心としたヨーロッパの個人情報の、まあ、言ってみれば、保護するための規則なんですけれども、これが貿易の中にも影響してきて、でそれがあるから今後 TPP11 あるいはアメリカを含めた貿易の中でも非常にこの情報の規制、個人情報の保護を巡る規制が行われるようになります。ただこれも、企業に対しての規制ということになってくるので、私たちが本当に情報をどのようにあるかということでは、今後大きな動きがある、ことを見越して GDPR について学んでいくことは重要じゃないかと考えています。ということで来月もですね、正午から1時までは議員会館前で同じように講座を行いますが、その後いつもより1時間遅れになります。1時に終わってゆっくり昼食をとって2時半から4時半の予定で、衆議院の、会場まだでしたね。第8議員会館の第8、この奥になりますね、ということになりますので、ぜひこちらにご参加ください。最後にもう一度山田さんに今日のお配りしたチラシの一番下に 6.15 強行採決から2年強行罪いらないということで、文教区民センター2年で、午後6時から集会を行いますので、こちらの方もご参加ください。ではどうも皆さんお疲れ様でした。